everyone, make sure your bins are closed. Stay seated, please. これ収まったら、これもう少しダウンしますんで、とにかく。開けれなきゃ言われてるんだけど、ご一緒したら本来じゃないことがあると、やっぱり、今週は、クリアランス取った方がいいと思うんですよ、絶対的に。開けてなかったら逆にはい。開けてなかったらこれはね、こっちのらしいですが、僕らはそんなもんでやってるんですよ。だけど本当は、このぐらいっていうか、Yeah, I was my first time back.